何かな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 。ダラララーン。巨大エビ。みーちゃん見て。あ、綿の量も、そしておっいけ、あとは煮るなり焼くなり。うん。一緒に食べてる。ああ。アマゾンセールで2500円やったからな。食べとる。麦。うおー。すげえ言ってた。